けどコタくん、男の子のオスの顔になってきちゃったね。あ、にゃこ母さんがいるよ、後ろから。にゃーちゃん、じゃみちーな。にゃこ。一人で寂しそうです。昼間は結構ここのみんながいる窓辺に来ることが多いですね。いやこうじゃみちいな。お母さん来てるよ、お母さん。お母さんだよ、ほら。猫は気づいてんのかな。ペレンよ、ちょっとコタくん。ヒナが暴れてる。脱走姫、ヒナ子が来ました。見たらダメ、脱走するけん。